飯田さん言われたようにですね、まだまだ勝ち目があるうちに、台湾を武力統一しようじゃないかという動きで、そしてここに来てですね、台湾、有事はですね、存立危機事態になりうるというね、高市答弁がありましたよね。でこれを受けて、中国のその大阪の総領事が非常にね、もう刺激的なというかですね、戦狼外交丸出しの反論をしてのけたという状況もあってですね、そのあたりを見ていくとですね、中国サイドにも、相当危機意識があるのかなと。